きたいと思います。このゲームですね。このゲームですね。このゲームですね。やっていきましょう。フロッジです。フロッジゲーム。だから、答えら人。ちなみに顔変えました。見えるかな。やめてやめて。こんにちは。こんにちは。あ、もう始まったよ。はいはい。そこに可愛い女の子がいる。可愛くなった。ただのブサイクな女。私ね、これめっちゃやってるんですね。だからレベル12までいってるんです。だから相当練習しました。おならすな、おならすな。君は誰だ？おならすな。この顔見て。キラキラでしょ。かわいいな。目もかました。ここがいいかな、私。これポットかし。誰だ、英語喋ってんの。ちょっとワンちゃんかわいい。みんな私のこと知ってる。1番書いた後でここで聞くことのでこっちね。間違えた。じゃあブローンって言う。そういう色なの？まあ、そうやね。これね。待て。ねえ、最初のところすぐに終わるやん。嫌や。なんですぐに終わるんだよ。こっちお菓子がいい。こっちがいい。こっちにして。こっちだ。あ、なるほど。そこに集まって投票するわけやな。うん、だからここに4、こっち1人。せやな。プレイルーム。もうそっち行くな。もう。見てても4人で決まってる。おならすな。さっきこ。みんなおならしてる。しゃがんだらおなら出るしかない。あ、そうなんや。でも私何回しても出ないから、多分そういうエモート使ってるんですよ。こうやってね、足音がね、近くにね。あ、
張ってるから助けられへん。おお、優しい。おお、優しい。ブロックの上にくれた。助けてあげるの。おお、優しい。何回までやられても大丈夫。あと2回。建物の中に建物の中。もう嫌だ。建物の中。ここ。うん。なんで建物なの？あ、そうか、そういうこと。どうなんですよな。鬼の方がスピードが速いな。めっちゃ張られてるやん。あ、でも離れる、大丈夫。大丈夫。助けに来てくれはるよ。大丈夫。大丈夫。そうやろ？来てくれるやろ？あそこに。隠れといたら2回やられてる。次やられて終わりやろ。そう。それで。だってルミちゃん助けてるもん。もう動かん方がいい。そしてこの顔。よし。面白いな。なんでじゃん。何してんだよ、そこへ止まって。かわいそうね。こっちにね。だからプレイヤーみんないつまで止まってんだ、あなたは。ここに隠れられるよ。特にいいんじゃん、そこ。
ねえ、あの人。何回やられた？ごめんみんな。助けてなくてごめんね。助けに行くか？本当に無理。もうさ、私さ、リコちゃんと一緒に逃げたんよ。誰か助けに行こうか。な。あ、でも回復してる。ほんまやな、誰か言ってんな。あ、でも減ってる。リコ結構迷路みたいになってるから。うちな、このゲームでな、リコちゃんっていうな、友達できたからな。明日、うちもな、明日やってるらしいよ。お休みの明日やってるらしいよ。どうした？でも、人おるわ。やらしいな。そこ行ってそこ行ってそう絶対わからへん。ねえねえ、私も心臓が痛い。叫びすぎて。喉痛い。ねえ、この人止まってんねんけど。ボケーってしてねえねえ、おしっこした。よし。すごいな。ねえ、デッド時間バイデイライがないねんけど。ト。いいよ。これ最後。このラウンドで最後。おしっこしたいねんけど。このラウンドで最後。なんか神にせんのった感じ。でもこのゲームにしないとこの可愛いスキン見せれなかったからさ。あ、マインクラフトや。あ、そうね。これマイクラやで絶対。だってさ、村あるやん、屋根あるやん、木あるやん、さ、木ででかいやん。で、穴種類が、穴種類だ。あそこ登ろう、とりあえず。ここね、登ろう。ここ登って、上に行けるから。ね。なんで出れないの？なんでそこ行って近寄ってきてるわ。あ、いけた。下ってなんかこれ足音近寄ってきたらいるっていうことあるけどさ、めちゃくちゃおしっこしたの。でも文字。まだ誰もやられてる。うん。ほら。おい。あれじゃん。あれ。こっち来ないでね。追っかけられてる。もう上おったら絶対安全。おい。大丈夫、そこ行って絶対大丈夫。そこ行ってもうこういうとこやな。はーい。こっち来た。やばい。そこ行って
もうねせ。ねえねえ、なんでもうでもあれちゃうか。あれをしてもうどこでももうあとちょっとや。来てる来てる。いや来てないです。誰かやられてる。ああ、やっぱやられてるやん。そこへ時そこへ時。おお、優しい。よし。そこへ時そこへ時。あそこ。うん。あ、離れ。来るで、屋根の上。屋根の上来るって。屋根の上来るで。落ちた。落ちはったの？なんでこいつさ、うるさいの？多分そんなに慣れてはらへんな。この鬼さん。屋根に登られへん。あとちょっとや。あと10秒。11、10、9、8、7、6、5、4、3、2、やめて。はい。バイバイ。おお。はい。ねえね。ベルベラ。打てないね。待って。これ始まってから。ここのステージ決めて、そこのステージの前でバイバイ。ねえ。みんなお下品。お下品だ。女の子なのにそんな男の子もいる中で女の子のお下品だ。私なんか女の子ない。かわいいな。私の方がかわいいよね。この人顔隠れてるし可愛くないもんね、またまに。こっちがいい。あー、かわいい。やだ、うるくちゃうえい、あっクマちゃん、まるで私のクマ。ねえ、この子さん動かへんからどうしよう。全然気づかない。あ、待って。なんか押しちゃった。じゃあ皆さん。